冷たい風の中、雪の結晶。
We'll be right back.
し一緒に、もっともっと一緒に、みんなでときめこう、素敵な友情、未来へと振りかざして、さあ進めバカハレーション、楽しんじゃえサンディライト、やせてよねザルザル、今夜もそのリボン負けテンションで、私たちが仲はいつだっておりは、これまでもっとどこからも、ワクワクは続いてくよ、
ビルビーなんてよかエブリデイねじまいてねじまいてよちょっとだけねちょっとだけねオノメオノメ夢を作るちょっとだけねほんのちょっとだけねもう僕でもなんでもいいけど明日もちょっとだけ巻いてちょっとだけねちょっとだけねこんな毎日も悪くないよちょっとだけねちょっとだけねでもちょっとだけじゃそのうちね
見落とさないで本気のサイン選べるフレーバーでキス。渡せれば全部わかっちゃう。なんでって天才だから。何見てたか当てたりよっか。あそこの可愛い子ねえ、一体こいつどういうつもり。わかるんだよそういうのって。天才なんかじゃなくたって見てるんだよずっと。天才だから。どこにいるか言ってあげようか。君の後ろ。ほらやっぱり気になってんじゃん。胸が痛いとか嘘ばっか。反省してんの？してないの？はっきりしてます。埋めたいくらいじゃまだ足りない。ちょっと目を離すとこれなんだからね。聞いてんの？解けない魔法をかけられてたい。痛い目見ないとわからないの？私愛なら魔界一張り付けにして。奪っちゃうから。
「
本性マリンです。なあみんなおるか、姫森ルナなのら。ほんまする白金ノエル、こんぬい知らぬいフレア。へい、こんかなた、あまねかなたです。紫シオンですって聞いてる。なあコンビオン、オオカミミオだよ。コンルシなのです、ウルハルシア。今夜ピートア様である。ハローボーロボコだよ。自分の推しの名前を叫ぼう。そんなんじゃ全然聞こえないぞ。
シシロフーズ調理学校講師のエリザベスシシロです。助手のメニーわためです。早速お料理のお勉強始めていきましょうか。わためさん。はい先生。大好きシシワタクッキング。まずは卵ポイと入れて、トントントン腕を振るいましょう。あちゃちゃ躍動にご用心、楽しくお料理。先生次は何をすればいいですか？料理と英語はですね、コツがいるんですよ。なるほど。混ぜよう、使うはツノドリル、うりゃりゃりゃ、特製ソース作りましょう。飛ぶぞ、つけたらわかる素敵なお料理。太陽の下ピクニックとか
そんな時間をこんな笑顔をもっともっと素材は新鮮なラム肉です。なんて Take a step, yeah. 今宵はバラ色な夢を乗せて踊りましょう。なんだって